今回のテーマは避け方、マーカー&ディテクテッド。エナジーボールを避ける際に重要なポイントとなるマーカー&ディテクテッドについてお伝えします。頭のデバイスがこのマーカーと呼ばれる正面の壁を認識していないと波動はプレイを続行することができません。このように横を向いてしまったり、また上を向いたり下を向いたりしてマーカーを認識しないと攻撃ができなくなります。これをマーカー&ディテクテッドと言います。この特性を生かして避ける際にはこのように低くしゃがんだり、また前方の角に行くと相手はマーカー&ディテクテッドになり狙いにくくなります。実際の試合で前角にしゃがんだ選手が多いのはこの特性を踏まえての戦略です。